こんにちは。こんにちは。今日はですね、コラボ企画第2弾ということで、まあ、第2弾なの？第2弾の一応三田さんっていう、ああそうなの？コラボしたんですけど、今回2回目なんですよ。5年ぐらいってまだ2回目。そうなんです。2回目なんですけど。だから登録者増えないから。それで新庄さんのことを、まあ、コラボしたりとか、まあ、光の買取鑑定団やってる鑑定施設さんと今回はコラボ動画をやることができました。今回ちょっといろいろ買い取りのものをいろいろ出させてもらって、かなりちょっと面白い動画できたんですけど、それは鑑定施設さんの動画で流すってこと で、うちのね今お店でちょっと撮ってるんですけども、それでちょっと競馬企画、競馬をちょっと一緒にやったりとかちょっと高円寺をのらりくらりするようなちょっと動画を撮っていきますんで、はい、ちなみにこれそう、いくらで買ったか、俺の動画だね、俺の動画見てください、これいくらで買ったかっていうのを買い取りしたかっていう、私の家にあったあれだよね、お父さんが使ってたカメラを富本さんが持ってきて、富本さんと僕はそもそももう小学校1年生からかな、1年生一緒だっけ1年生か、まあ、3年生3年生から一緒なんだ。1年生は3組だ。そうなんだ。俺2組だ。なんでそんなこと。そうそう、2組で3組で、はい、それで、3年生から2組だったんでね、はい、一緒のクラスだから、もう多分40年ぐらいの付き合いの YouTuber なんですけども、5年ぐらい前からずっと YouTuber 登録してたんだけど、僕はちょっと先月から始めて、ちょっと今月中に抜こうと思って登録者を、はい、まあ、それが僕のモチベーションになってるんで2秒でね、そう、そういう感じでちょっとコラボね、今同じ1000人台なんで、はい、コラボさせてもらってって感じです。今もう鑑定士さんの、まあ、動画を見てもらったらもう分かると思うんですけども、うん、一体どういうことをやってるのかっていうことを、ああ、はい、ね、僕がその YouTube でやってるのは、光くんと一緒に光買取鑑定団で、光の人たちのうちから、高級品を買ったりとか、ラシベカ、物を交換、物々交換してて、10億円にして10億円寄付するって企画を、光くんと宮迫さんと一緒にやってて、それと、自分でチャンネルやってるんですけど、そこでは、こういう YouTuber の買取企画みたいのをやって、チャンネルやってますと。まあ、あと新庄さんと対談したりとか、うちのその、サービスの、イメージキャラクターが新庄さんなんで、2年前から新庄さんと一緒にお仕事してて、だからちょいちょい対談動画やったりとか、これからもちょっと新庄さんと一緒に企画やっていくこともあるんで、あと宮坂さんとも実は一緒に動画撮る予定があるんで、まあそんな感じのいろんな人とやってますみたいな、そういういろんな人を利用してチャンネルを成長させようっていう、ちょっと小ずるい人です。素晴らしい。どんな感じ、はい、これから大成長株で令和の虎っていう、あ、もう出てるね、令和の虎、もう型なんで、もう全然もうレベルが違くて最底辺でコラボしていただくなんて最強、最強嬉しいんですけども、そういったこれからの動画に行っていきますので、うん、はい、ぜひよろしくお願いします。ないですよ、まだまだ、全然これからちょっと頑張っていこうかなくらいね。この間、テレビも出てた。え？あ、出てた。え、見てないですか？見てます。ただたまにね、たまに、そう、この前もね、来たんですよ、モニタリングからオファーとか。でも、出ない。モニタリングにオファー出ないけど、来ますよ、話は。それ出てきませんかとか、やっぱ鑑定番組で企画で鑑定って結構あるけど、鑑定する人ってなかなかいないじゃない。だからどっかのお店の誰々さん、店員さんみたいな感じで、みんな決まってなくいろんな人が出てるけど、俺自分でブランディングしてって、テレビで鑑定するならこの人だよねで、鑑定施設さん呼びましたみたいなにしたいなと思ってる。あと 2,3 年後ぐらいのね、まあ来年ぐらいに頑張ってやりたいんだけど、で少しずつそういう話は、鑑定するんで来てくれませんかみたいな話、少しずつ来るようになったんで、まあ順調かなっていう感じです。頑張っていきます。はい、今日はね、鑑定施設さんと、はい、プライベートの話もいっぱいしますし、まあ家業との話もいっぱいしますんで、ね、よろしくお願いします。はい、この豊田さんとはずっと昔から競馬の因縁があるんで、はい、因縁ありますね。そう、後でこれも話すけど、すごいんですよ、はい、俺と富本君の競馬のエピソード。今日、俺が競馬を当てられるってことを証明したいからぶっつけ本番で、そう、朝日杯、今から10分後ぐらいに朝日杯あるから、はい、そう、これリアルに言うんですよね、だって。そう、これを僕当てるんで、本当リアルに 100% 当てるから。100% 当てるんで、当てられないわけがないんで、競馬なんで。ちょっと予想、5分ぐらい予想して、俺も買ってあるんですけど、え俺も買ってあるよ。あれ、ここまで当たるって 100% 当たるよって言い切っ
ったらちょっとプレッシャーかかるね。あ、俺そんなに最近競馬買わないけど、じゃこれ見てる人もそんなわけないだと思うかもしれないけど、俺自称日本一競馬当てると思ってるから。すごいんですよ。僕その富本くんと競馬買った時に、僕が勝手に買いに行って800万ぐらい当たって、そう、それを富本くんに買うよって電話したんだよね。そうです。これ買うよって電話して、それで当てて、それで週末にもう勝てたよね。土曜競馬かなんかで当てて、それも800万とか600万とか当てて、その当たった馬券を持って福島に行って福島に行って、そう、当たり馬券をね、ちょっと現金何百万かと当たり馬券なんか800万ぐらいの当たり馬券持って福島競馬に全部かけようと思って行って、で結果的に最後すごかったよね、写真判定でね。今でも覚えてるけど、ボコボコでしたけど、でもあれ写真判定でさ、当たってたらさ、あれ本当奥超えるぐらいだったもんね。でもあの時に俺気づいたんだよね、競馬なんかそんなに本気でやっちゃいけないなって思って、やっぱあれで取れてたらすごいけど、やっぱギリギリ取れないんだなって思って、あれはね、30歳ぐらいの私たちは一応奥のお金はつかめなかったね、競馬では。そう、あの時も20年後半ぐらい、7ぐらいだった。そうだよね。27歳ぐらいの時でも危なく奥のお金を手に入れそうだったよね。福島行った時も前日の夜に東横インでずっと競馬を見続ける。そうそう、競馬見続ける。2日旅行行ってんのに、食べたご飯がその回転寿司、100円の回転寿司のそんな何百万も持ってるのに、それ以外何もしてないっていう。そうだね、悲しい。なんか悲しかったね、あれ帰りの新幹線とか ね、全く旅行楽しまないよね。なんなら朝から並んで入場して。あれ言わなかったけど、あれ帰った後に俺写真判定でさ、出したら奥になったかもしれないじゃんっていうのを外れた後に帰って吉宗打ったらめちゃめちゃ出たんだよ。7000万だよ。7000万だよ。マジでもう本当に1回の連チャンでそのぐらいいったの。多分1回のこのね、12年とかしたもんね。そのやっぱり2時間ぐらいでこんなに出るんだって。鍵場さんも天才だよね。昔からマジで私は負けたの見たことない。あの若い時はあるけど、もう26、27ぐらいで会って一緒によく遊んでる時は1回負けたの見たことない。いつも積んでる。一回も負けなかったんですよ、本当に。なんかやってたの戻ってんのかなとマジで思うぐらい、本当に一日負けたこと、三日見たことなくて、すげえな、なんだろうなって、マジで本当に思ってて、何回か、その、4連チャンと3連チャンとして、急に、あ、帰るわって言って、本当にこれあげるよとか言って、0回転の台をくれるんですよ、連チャン機も。いいの？3、4回打ったけど、1回も連チャンしたことなくて。マジで知ってんのかなと思って、本当に、ね、感覚、俺全部感覚でやってるから。でも0回転の人置いていかないじゃん、100回転ぐらい。その後出ないなっていう想像と、その出ない台を打ってる富の想像。あそこ譲っても面白い。しかもその後聞かない話を。そう、聞いてないよ。そんな話してるの割と最近だろ。どうなってるのも聞かない。15年ぐらいだったけど、実は一切1回も出たことない。感覚で、これって結構オカルトだからみんな分かんないんだけど、感覚で分かんの。もうここが点だなとか、で今日はそもそも今日負けるなとか、今日勝てるなのパチンコする前に分かるの。もう負けるなって思うよりやらないくて、もう打ってる時は勝てる気しかしないと言ってるから。そんなことある。仕事もそうだよ。今の仕事始めるときに、もう全てがうまくいくっていうのが分かったからスタートしたんじゃなくて、その賞味期限がさ、今日一昨日切れそうになったから、その運気のね。だから運気を引き寄せる。何ですか賞味期限って。運の賞味期限。いろんなことがあって運が溜まっててそのここから流れが変わって、潮目が全てが思い通りにいくっていうのがを瞬間を感じたの。あ、今からだっていうのを感じたの。そこから5年間ぐらい全てうまくいって、仕事、会社での軌道になったら、その運が尽きちゃったの、俺の運が。そこから2年間ぐらい低迷しちゃったの。で、いいことが何も起きなくなったの。人がどんどん離れていったりとか。それで、
そこからもう一回アルバイトで運気を回復しなきゃいけない、いいことをしよう、いいお金をしようと思って1日1膳っていうタイムツリーを作ったのよ。まず1日とりあえず毎日1個はいいことをする。でそれをずっと1年ぐらいしたんだけど、でも運気が上がってくる気がしなかったの、でコロナになった時に従業員のことを考えて、お金も何億払ってももう自分が破産するまで金払おうと思った時に、それを決断した瞬間運気が来たのが分かったの。マジこの瞬間に来たと思って、そっから新庄さんに連絡したりとか、ヒカル君の仕事を決めたりとかっていうのはその時からなんだけど、でもその時はリアルに分かったの、今日だな、今日から流れが変わった、オカルトでしょ、そかなりそんな空も感じてみるやべ、俺も来たぞ1回目に変わった時は自分でもね、あのもう感覚が分かんなかったのよ。2回目の時はあ、これ来るなって、あの感覚がまた来るなって言って、1回目は突然来たから分かんなかった、電車乗ってる時に、電車乗ってる時に光がバーって、マジな話よ太陽の光がバーってなんかさせて、全部が明るい空間みたいになって、すげえ高揚感になって、で今までのあれってふとなんか頭の中で、今までの苦労は全て今日の今からのためだったんだみたいなのが突然頭の中で思い浮かんで、そこからポジティブになったんだよね、考え方が。そしたらね、本当にもうびっくりしたら戻りくるなる、そうなってほしいことは全部その通りになるから。でも競馬がなかったよねさっきの、これは多分12エース当てるためのあれなんじゃないですかね。それですよ、大体そういうもんですよ。ちょっともっと5分考え出してもらって昔、何年か覚えてないけど、テスさんがこの安田記念を3頭予想したんですよ、完全に3頭。スイープ東証とサイレントフィットネスと浅草田園、順番ちょっと間違えてるかもしれないけど、3頭予想して送ってきたじゃん。で、その3点を純粋に買っとけば6000倍ぐらいついたから、多分大体その時に3連単で1個あたり5万とか買ってたから、ワンチャン2億ぐらいだったら買わないよ買わなかったのよ、たまたまその時4日5日間ぐらいずっと予想して競馬ブックとか見て、で、すげえ自信になったスイープ投手だったの、買わないのよなんで買わなかったの。いや、なんか前回とかの予想がちょっとベラボーに当たってなかったとか、そう外れたから、前回外れたから、多分乗りづらくなったとか、乗りづらくなってその後に 乗るようになったんだよね。そうそれで当てたらどんどん増えていって、最後福島で外したもう福島の予想もあれすごいと思うよ、今思うとだって500倍ぐらいの一応当たってはいるんだよね。だけど3連単じゃなかったんだよね、3連複だったんだよね。だから最初の数が100万とか200万しかなかったんだよね。めちゃくちゃ当たるんですよ、で当たるからその予想をもらってアレンジして買うみたいなそう、だからその予想をするためにさ、マジで 何十時間とね考えるのいつもお腹痛いって言ってる。そうそう、胃が痛くなるの、お腹痛い、なんでこの人いつもお腹痛いのかなって後でそれがプレッシャーだったって言われるっていう本当に当てる責任があったからさ、真剣に毎日月曜日からずっと考えてた。これからさ、ニューバーグ食べ行きましょう公園で行ってもニューバーグなんで、それから食べ行きます。はい、これはあの、おいしい、ここちょっと気になるのかな、1分10円食べ放題、1時間600円飲んでた、え、安くない。そう、1時間600円飲んでた、めっちゃ安い。え、そしたらビール2時間飲んだらもう店のニューバーグですね。530円で、ね、ハンバーグセットは食べれる。今から行きます。サービスセットが安い。だけどこれはお腹いっぱいになっちゃう。スタンダード。クオリティが全然違う今までと。今まで あの見てられない。うまい。
ていると思う。最高。俺ね、家でこの前ニューバーグを再現したときに作った、送ったけどな。え？画像送ってないっけ？それを見ない。再現したときに作ったのよ、めちゃくちゃ似せて、見た目だけ似てたんだけど味全然違う。こんな簡単にはニューバーグは出ない。タバスコ、タバスコ大好きです。からの、そうですね、鉄板コースです。鉄板年3回ぐらいね、ニューバーグになりたいと思うの。めっちゃうまい。完食しました。めちゃめちゃ美味しかった。このね、食べ終わった後のこのツヤ半端なく美味しい。最高。いやでもなんか今日は特にうまかったな。特にうまかったな。特にそういうオーラ出てるのかな。